ー、翔平でーす。アウトラスト2の続きやりたくないけどやっていきましょう。これは、学校から帰ってきた直後なんだよね。で、ここは開かない。開きません。ということで、これを動かして、この上に行けってことかな。よいしょ。この血の雨といい、なんか現実から離れたようなことが周りで起こり続けてますよね。これは本当にリアルなのか、それともこの主人公がおかしくなってしまったのかっていうのが私よくわからないんですが、大丈夫か？また何かビビってるぞ、主人公は。あ、これ以上包帯は持ってません。マジか。やめてくれよ。音楽がね、やばいんですよね、本当に。ちょっと慣れていかないとまた、ちょっと別ゲームやるとすぐわけわかんなくなるからね。これでどうすればいいの？こっち行くの？やばいな、これ。また敵がいっぱいいるみたいだぞ。こっち行くのかな？多分これ上の方から聞こえるから、多分、いや、なんかすげえ真後ろにいるような感じがするな。ちょっと待ってね。すぐしゃがんだりする。できないんだよね。よいしょ。で、どっち行くのかな、これ。こっち？うわぁ。うわぁ。拾ってきまーす。失礼しまーす。失礼しました。ちょっと、どうして、大丈夫？大丈夫そうだね。ふぅ、ほんとね、緊張するんだよね、このゲーム。これはどうすんの、これ。あれ？あ、これで開ける。はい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 。ふぅ、あ、歩いてんじゃん。やばいじゃん。どうしよう、これ。どうすんの、これ。ちょっと待って、またなんか。ちょっと待って、歩いてる。これはこっちか、ここか。ちょっと待ってね。後ろから来てるんだけど、人。ちょっと待って。よいしょ。はいはいはい。で、届くのこれ。はい、これで乗る。来た。よいしょ。危ない危ない。よし。ウェイちょっと待って、早く走ってよ。追われてるよ、そりゃね。なんだな、あのエヴァンゲリオンの使徒みたいな人は。これジャンプ？あ、違う。ちょっと待って、シー。よいしょ。はいはい、行きましょう。そんな緊張をね、やめて。そんな、俺を追い詰めるのやめてくれ。神経が持たんぞ。ここは。よし、行くぞ、さっそく行くぞ。うわ、焦らせない。これはどっちかな、こっちかな。こっちだ。ちょっとね、もうちょい、ああ、なんか来てる。ドアとかない、ドアとか。ここ、ああ、マジか。どうして、ジェシカ。ファック。これ逃げるの、これ。あ、こっちじゃないみたい。ちょっと待ってね。多分追っかけてくるんじゃないかなと思うんだけど、来てる？あ、来てる。でもゆっくりだな、ずいぶん。ちょっと待ってね。どこ行けばいいの、これ。トイレが空いてるな。トイレに隠れろと。一番奥に行きますよ。どうでしょう。それで、どうすんの。映画であるような感じか。来てる。また賛美歌を歌ってる。すげえ近くに来てる。ちょっと待って。これこっち逃げればいいのかな。多分だよ。いつもモンスターが来たところに行かなきゃいけないから、これ多分やり過ごして戻んなきゃいけないってことかな。ちょっと待ってね。一回交換しますよ。指が触れるんだよね、これ。行くよ。やばい。あ、閉まってるんだけど、ちょっとやばい。ああ、大丈夫だった。ちょっと待って。ああ、大丈夫。来てないね。どこ行った？やつ。ちょっと、ここだよね。ああ、ジェシカ大丈夫か？ここかな。見えない。You're not evil, Blake. 君は混乱してるだけだ。どこ、こっちか。
You don't have to hide. You don't have to hide. ちょっと待ってね。あ、もう、ああ、すみません。俺よく見させてくれ。ちょっと待って待ってね。で、この部屋はなんか、生物のクラス？はい。また、モジュアルゲーム？ I'll never let you go ですね。もう話さないよって書いてありますけど、何なんだろうね、これ。ここのシーンはビデオに残してないっていうところがよくわかんないんだよね。ただ現実世界ではブレイクは動いてるみたいなんですよね。ブレイクがなんか頭がおかしくなってきて、こういう幻覚を見るようになってしまった。開いてるな。しまっているのか、過去のトラウマと重ねて見てるのかがちょっとわからないんですよね。こっから行くのかな。ちょっと、あれがもったいないね。はい。うわ。これまでまた戻ると。そういうことね。出っ張りたい。これどっち行けるのこれ。あ、こっちか。いやー、ほんとね、他のゲームがほんと優しく思いますね。描写といい、この、なんていうの、この、切羽詰まった状況。これどこまで行けばいいのかな？ん？降りたいんだけど、俺。9か E で覗く。あれこっちじゃないのかな。なんか離れられないんだけど。どうすんのこれ。エスケープキー？あ、違うね。C。いつまでこれ、なってんのこれ。これ、なんか下に道あるよね。これ以上行けねえんだけど、これ。どうすんのこれ。なんだ。あ、よかった。コントロールキーを押したら外れましたね。あ、そういう系だったんだ。で、ハングマンは見たよね。オッケーオッケー。これ関係ないみたいだ。オッケー、行きますよ。で、この血の雨も、多分主人公がおかしくなっちゃったってことを示してるんじゃないかなと思うんだけど、この血の雨なんて降るわけないもんね。よいしょ。うわ、後ろに扉があるみたい。やばいやばい、俺。下がすごい、大丈夫、この上に行けってことでしょ。はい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 。よいしょ。マジか。来てる？何も特にいないけどね。で、とりあえず、大丈夫？あそこの中にいるのかな。これは上に行けってこと？上だね。あれ？でも上に行けないぞ。ちょっと待って待って、ね。なんかフューフュー言ってんだけど、どっかにいる？この多分上だと思うんだ。はいはいはい、よいしょ。どこにいるんだろう。全員おかしくなっちゃってるってこと？この次はどこに行けばいいんだ。特に何も、あー、調べるとこあった。あ、これを押していけってね。オッケー、じゃあ次行きましょう。バッテリーで、これはあそこに道があるんだがね、向こう側に行かなきゃいけないのか。いや、行けないな。この下に行けって。じゃ、行きますよ。なんか嫌な予感するけど、よいしょ。ああ、痛い。いたよね。ちょっと待って、あそこが正解っぽいけど、なんか人に邪魔されたっぽいな。ってことで、後ろ行って、で、そこの横にもいる。ちょっと待ってね、なんか調べるものが他にもありそうだけど、ここみたいだ、これ。なんであいつ入ってきちゃったんだろう。しかもねえ、棒立ちだったよね。これでどう行けばいいんだ。これ上か。早く立つ、立て、
ここは立てないの？やばちょ、手が震えるんだけど。はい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 。よかったよかったよかった。抜けられた。わっかりつれねえから、ほんとに。それで？お、あれ出てこないよね。俺が上に乗ってたら多分出てこないと思うんだ。包帯がある。包帯があるけど、回復は？あ、もう勝手に回復されてるね、死んだから。ここから降りたり。ここから降りたりするわけではないみたい。これ何これ？調べる。エレベーター？え？カミングだってこれ。敵が来んのかな？なんか動きが遅い。おお！うわ、あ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 、ちょ、待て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 、こっちいいのか分かんない。こっちいいの？こっちいいんだろうな、多分な。こっちしか行く道ないもんね。それともエレベーターに戻んなきゃいけないのかな。よいしょよいしょ。はいはい、頑張れ頑張れ。後ろに、すぐ後ろにいるみたいだけど、なんとかなんとか。あー、ちょっと休憩。はいはいはい、走ろう走ろう。よしで、上に行って、でも鉱山に行くっつうんだから下に行かなきゃいけないと思うんだけどな。マジか。よいしょ。はいはいはい。はい、休憩休憩。よいしょ。それで、こっち、こっちか、こっちか。ちょっともう体力がね、続かないんだよね。うわっ、ブラブラブラ。なんか後ろスイスイ行ってるけど。あー、いるいる。いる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 。ちょっと、あっち。うわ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 。やばいな。ちょっと待ってね。それで、これで鉱山に侵入したってこと？そうみたいなね。40フィートですね。ジェシー。まだ救えるはずよ。ジェシカ。かなり混乱してるね。どういうことなんだ？これはこのまま、このままいればいいんだ。真っ暗で何も見えん。120フィートなので 0.3 倍すると分かりやすいですね。あー、マジで 40m とかことですけど、すげえ落ちてるけど、これでいいのこれ。うわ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 。440フィート。あー、やばいんじゃないこれ。まだ落ちんの？今 130m ぐらい。ずいぶん落ちたぞ。うわ、マジか。800フィートなので、約240メートルぐらいってことですね。これで、もう大丈夫？一応これで。どこに行くのこれ。どこ、あ、ここ、ここから行けって。下大丈夫だよね。いや、まだまだ先がありそうな感じだね。よいしょ。うわ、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 うわ。一発じゃないですか。エレベーター落ちてきたんでしょこれ。あ、取れって。取りますよ。はいはいはい。取って。はあ、さあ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 。もう俺をこの悪夢から解放してくれ。あと他にアイテムはないみたいですね。ライトがある。これは上にはもういけない。ちょうだ、リンを探しに来たんだよね。リンがどっかに捕らえられてるってことですよね。いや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 、人がいるっぽいぞ。見えないんだから何も。ちょっと歩いてきます。すぐ逃げられるように準備して。マジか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 。敵を行かせちゃった方がいいの？敵が、こっち行ってみようか。あー、リンの声がするよ。敵がね、とりあえず来た方向にとにかく向かわなきゃいけない。ちょっとこれ、なんか泳いで下に行くんじゃないの？くぐって。OKOKOK。くぐれてね。
はいはいはい、これどっちかな。リンが近くにいますね。もうさっさと救出してさ、逃げようよ。ここは安全地帯。うわ、さらに下に行けと。え、下に誰かいるんだけど、これ行った方がいい。こっちにも行けそうですね。あ、ダメってことは、やっぱ降りなきゃいけないのか。今の演出であってくれ。頼む、降りたら誰もいない。Just confused. Just confused. これ学校の中で聞く人の声ですね。こんなとこ出てこられたらシャレにならんぞ。うわうわ、マジでマジでこれ逃げなきゃいけないの。ちょ、待って、大丈夫なの。でも学校じゃないよね、ここ。ほんとなんか、おかしくなってるんでしょうね。なんだろう。まあ、どんな人でもこんな状況に置かれたらおかしくなると思うけど。マジか。落盤事故でーす。落盤事故でーす。大丈夫？こっちは？何これ。うわなんかちょっと心なしかスパイダーマン、左の人スパイダーマンに見えるんだけど。うわこれは。おなんかヒントあるぞ。ちょっと待って、あそこが答えかな。あそこ答えっぽいね。ここを這いずっていけと。あ、でも見てないとこあるから、ちょっとタンマ怖いけど、もしかしたらバッテリーやら何やらを取り逃す可能性があるんで、こっち一回戻りますよ。こっちが正規ルートみたいだ。まだね、行く方向がね、こっちはとりあえず、あ、落盤でなくなった。あ、バッテリーあっちゃん、やばいんじゃないのこれ。あ、上に誰かいらっしゃる。これ降りてきたりすんのかな。探してるのかね、ちょっとわかんないけど。じゃあとりあえずこっちが正規のルートみたいなので、進んでいきましょう。はーっと、これか。はいはいはい。目の前にもバッテリーがありますね。あ、結構豊作だ。よしよし、こんな真っ暗の中ね。バッテリーなくなったらもう終わりですよ、これ。ほら。何にも見えない、もう。で、これはどうなってるのかな。あ、これ上。はいはい。お？あ、これ人がいたんだ。バッテリーを交換しましょうか。なんか下に降りた途端に何か出てきそうな気もするから、ここで変えとこう。大丈夫かな？大丈夫そう。隠れるのがあるぞ。隠れるのが2つ。で、そっちには何もないよね。行きますよ。行きますよ。今、どうなんだ、こっち。あ、こっち行き止まり。ここは？鍵を外して開ける。なんだ。なんか嫌な音がしたぞ、今。あ、隠れられる。来た。なんか来たっぽいな。ちょ、バッテリーは？バッテリー拾わせてくれ。あ、そこにいる、そこにいる、そこにいる。そこにもいるんだね、多分。こっちは大丈夫かな。こっち開けてた。あ、開かないの。ちょっと待って、どうしよう。隠れるところはあの中にしかないんだよね。行きますよ、もう、とりあえず。ここは？うわあ！あ、失礼しました。失礼しました。いや、どういうこと？ちょっと待って、ちょっと。わけがわからん。どこ、後ろにいたってことかな。はあ、ちょっと、ごめんなさいね。はいはい、やっぱ隠れなきゃいけなかったのかもしれないね。後ろから来てたのかもしれない。あー、ここにも開いてるな、穴が。ここにとりあえず一回外出て隠れますか。鍵開けて、で、そこは閉まってたんだね。で、右行くと出てきて、
あ、出てきてんじゃん。もう見えないよ、そんなの。真っ暗闇だったもんね。よいしょ。いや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 、大丈夫なのこれ。息進むのこんなんだよ。いる？時計が割れてるのにカメラは無事っていうのがすごいよね。これどうすりゃいいんだ？いないよね、でも。来てんのかな？また出た直後にこんにちはじゃねえの、これ。大丈夫そうだから行こうか？よいしょ。そこにも隠られたのか。ちょっと待って、ここは閉まってんだよね。ね、閉まってんだよね。で、そこ開けると出てきちゃうから、すごい、左側は開けちゃいけないと。あ、ここにも行けるな。ちょっと待って、ここはどこに繋がってんだ。嫌だな、こんなとこ行くの。いきなりまたこんにちはなんじゃないの、これ。え、大丈夫？なんかうろうろされてる人がいるみたいだからね。ここへ、あ、隠れる場所と上。大丈夫？あれ、なになになに、あ、隠れる。これは開かない。ここどういうこと？ヒントくれ、ヒント。ちょっと待って、こっちには、あ、出られる。さっきの道に出るってことか。いやー、もうわけわからん、わけわからんぞ。迷路みたいになってる。で、こっち行って、ちょっと待ってね。これで抜けたのか、迂回したってことか。ちょっとよくわかんないけど。うわ、そんな撮ってる余裕ない中に。ちょっと待ってね。どこだっけ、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 どこだっけ。落ち着いて、落ち着いて、落ち着いて、落ち着いて。あー、そこ曲がる、曲がった。そこだ、そこだ。で、ここに入る。よいしょ。こっちの方が見やすいからいいよね。ちょっと待ってね。あんな細いとこから正面出てこられたらどうしようもねえな。どうすっかね。困ったな。いるんだけど。ちょっと待って。大丈夫かな、これ。調べたりはしない感じですか。なんかね、少なくとも2体ぐらいいるような気がするんだよね。出て一気に行ってみる。ちょっと V で確認しようか。左真横にいて、行きますよ。ソウルゲイ。あー、そこも開けてくれてる。ちょっと待って待って。で、これで多分ね、もう行けるはずなんだよ、私の予想では。真正面にいたやつが戻ってない限り。行くぞ。で、取るものあるけど、ちょっとこんな取ってる余裕ないので。わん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 
あ、下にあるぞ。開ける。ちょっと待って。もう怖いんで、閉めときますよ。はい。ここは多分、休息の間ですね。多分、セーフルームに違いない。これ以上答え持てない。じゃあちょっとここで、一回切らしてもらいます。あと何回で終われるんだ。ということで、また次の動画でお会いしましょう。失礼します。